皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今日は戦闘反応2型を使って水蒸気炊飯を試してみたいと思います。中蓋に1合分の米と 200ml の水を入れてあります。吸水30分は完了しております。本体には中蓋を閉じても水が溢れない程度に水を入れてあります。これで準備完了。あとは火にかけて放置するだけです。なんて簡単。本当に火加減調整とか全くしないでうまく炊き上がるのか試してみます。内心こんなので本当にうまく炊き上がるのか不安です。でも今回は実験ですので本当に放置してみたいと思います。では行ってまいれ。過去動画の絶対失敗しない飯盒炊飯を見てくれた方はわかると思いますが、飯盒で上手にご飯を炊くのってすごく難しいんですよ。あれは失敗に失敗を重ねて導き出した失敗しない方法ですので、こんな放置で上手に炊けるのか半信半疑です。これで上手に炊くことができたらめっちゃ炊飯が楽になります。メスティンの自動炊飯並みに便利な炊き方だと思います。メスティンの自動炊飯は残念ながらうまくいったことがないですけどね。さて今回使っているこの飯盒、戦闘飯盒2型と言います。普通の飯盒はマックス4合まで炊飯できると思いますが、この飯盒は2合までです。ソロにはちょうど良いサイズです。これはレプリカですが自衛隊でも支給されるみたいです。今回の水蒸気炊飯はこの戦闘飯盒2型の中蓋を使用するためマックス1合って感じです。1合以上だと溢れるかもしれません。ではこのまま放置で飛ばしていきます。倍速ノーカットでいきます。この水蒸気炊飯のいいところは洗わなくても飯盒を2回使えるということです。1回目は中蓋を使った水蒸気炊飯、2回目は本体を使った通常炊飯。通常炊飯をするときはほっぽらかしでは焦げますので気をつけてくださいね。水蒸気炊飯をしている間は本体の方でレトルトの湯煎や煮物もできそうです。見た目もかっこいいしお気に入りの一品です。概要欄にリンク貼っておきますね。ちょっと高いですが値段以上の価値があると思います。この飯盒の持ち手の部分外れるようになっています。正直何のために外れるようになっているのか分かりませんが外れるようになっています。また別売りですが短い持ち手も売っていて取り替えられます。長くても何ら問題ないのでこのまま使えますけどね。見た目重視なら短い持ち手の方がまとまりはいいかもしれません。戦闘飯盒2型だいぶ人気みたいで売り切れ続出です。見つけたら即買いすべき一品です。この間札幌の修学層に売ってました。すぐ欲しい人は修学層に走ればまだあるかもです。やばい、ノーカットとは言いましたけど話すことなくなっちゃいました。そういえばお隣さんもソロキャンパーでしたよ。ソロも本当に増えてきましたね。夜に予定しているジンギスカンの準備を始めました。詳しくはこの日のキャンプ動画をご視聴ください。試してみた系の動画以外もいろいろあります。しばらく使っていないので鉄板がサビサビです。しっかり油を塗って保管しておかないとダメですね。いつもキャンプでステーキを焼いたりして使った鉄板、使い終わった後焚き火にぶち込みます。焚き火にぶち込んで放置することで油でギトギトになっていても焦げ付きがあってもきれいに燃えてくれます。あとは家に帰ってから軽く洗うだけでおしまい。洗い終わった後乾いてから油を塗って保管すれば間違いないのでしょうけど、大抵乾いたらそのまましまっちゃいます。次回使う前に油塗ればいいでしょうと思っちゃうんですよね。
分これがセオリーなんですよね。めんどくさい、無理です。それでなくても早く片付けろと催促されるのに、そんなに長くキッチンは占有できませんよ。皆さんは鉄板のメンテナンスどうやってますか？ぜひコメント欄で教えてください。何気に面倒ですよね、鉄板のメンテ。あんまりずさんな管理をしていると使い物にならなくなるみたいですし、手のかかる小ですよ本当に。でもそれがいい。キャンプって手のかかる部分多いですよね。5時を知らせる音楽が流れます。自分の育った田舎が毎日流れてました。懐かしいです。さて、だいぶ話がそれましたが、そんな話をしているうちにもう少しで炊き上がりそうです。火にかけてから20分が経ちました。火にかけすぎたからといって焦げることはないんでしょうけど、多分そろそろいいと思います。ちらっと見てみますね。じゃじゃーん。あれは完璧です。燃やす芸は本体に入れてあった水は半分くらい減った感じです。体気になるのはまずいと思いますが、20分くらいじゃ全然大丈夫みたいです。素晴らしい。蒸らしてから食べることにします。皆さんもぜひどうですか？戦闘反応2型最高ですよ。蒸らしが終わりました。完璧です。うまい。大成功。ご視聴ありがとうございました。この動画が役に立ったと思ったら、チャンネル登録、グッドボタンをポチッとお願いします。他の動画も見てね。